札幌ドームからお伝えしてまいります。北海道日本ハムファイターズ対福岡ソフトバンクホークスのゲームです。解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。西さん、チーム同士の相性の良し悪しというのはあるもんなんですか？まあおそらくですね、結果を見るとまああるようですね。やはりそうですよね。さあ、そして打席には川島が入ります。さあ、追加点は許したくないところ。ここはしっかりしのいで反撃を待ちたいですね。なるほど、そうですね。はい、初球から際どいコースをついてきます。低め、絶妙のコースに決めてきます。ストライクを先行させていきます。このピンチ、空振り三振に切って取りました。まあここは2アウトになったんで、だいぶやりやすくなったんじゃないでしょうか。はい、三振で2アウトとなっています。初球はストライク、ストレートが決まっています。インローボー、低め、絶妙のコースに決めてきます。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。打ち上げた、スタンドに入ります。レフトへ、さあ面白い当たりになっている。ここはフライになっています。掴んで3アウト、追加点は与えませんでした。ランナー出ましたが、ホークス得点には至りませんでした。1対0、1点リードはホークスです。日本ハムファイターズが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。西さん、1点を争う好ゲームでしたね。見ているファンも満足したんじゃないでしょうかね。本当ですね、よく点差を守りましたよね。まあ見ているファンもね、本当に満足して帰れると思いますよ。そのいい流れ、明日も期待しましょう。勝ったファイターズ、接戦をものにしました。一方のホークスですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはファイターズが見事勝利を収めています。今日の解説は西俊久さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。このあたりで札幌ドームから失礼いたします。本日は最後までご観戦いただきまして誠にありがとうございました。どちら様もお忘れ物、落とし物のございませんよう、お足元にお気をつけてお帰りくださいませ。